You're listening to Inter FM. Inter FM 897. Ladies and gentlemen, the real music station.はい、ロックファンならロックという音楽で心も体もフライしたことがあるはずです。ラウドロックバンドはどんな瞬間にロックでフライをしてきたのか、そしてこれから私たちロックファンをフライさせてくれるのか、デイバンド上で聞いていきます。さて、今回のゲストはヤバイ T シャツ屋さん、小山拓也さんです。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。小山さん宇宙人は存在するんでしょうか。なんでや、 UFO は見たことあるんでしょうか。急ですね。急でしょ、急ですよ。このそういうコーナーじゃないでしたっけ。違いますよ。違いましたっけ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。普段もう皆さんに小山さんって呼ばれてるっていう。なんでなんで、メンバーからもお客さんからも小山さんっていう。いや、そんなに偉いの。偉くないんですけど、うん、あのメンバーの中で僕だけ一人先輩なんですよね。おで、その大学生の時からのそのノリが続いてて、うん、ずっと小山さんって言われてて、 お客さんにも小山さんって言って。そうなんだ。バンドは大学生からスタートしたんですか。そうですね、大学のサークルで結成して。お、はい、そうでございます。もともとギターはいつから。ギターは中学2年生ぐらいの時から。きっかけは、きっかけ、親がねピアノの先生やってるんですよ。あら、来たよ。両方とも母親がピアノの先生やってて、自分もなんか楽器できないやばいんちゃうかなとか、なんか思い出して、でなんとなくギターを手に取って、でマキシマムザホルモンとかずっと、ね、ホルモンとか、なんとなくギターってどっか、いやなんかギターってそこら辺に、まあ転がってはないよね。きっかけとしては、その親戚の家に使ってないアコギが置いてあって、ほうほうほう、あ、これちょっと勝手にパクっていこうみたいな。それで持って帰って。もともとじゃあ盗みから、はい、盗みじゃない、音楽に入ったの。盗みじゃない、言い方が悪いでしょそれ。でもアコギで何、ホルモンとかやってたの。じゃあもう最初はでもなんかなんとなくコードで弾いたりとか、うんうんうん、弾いてるうちにあれホルモンってコードじゃないぞって思い出して。そうだよね、ホルモンってコードで弾くやつちゃうな。なって、あ、こういう弾き方があるんやみたいな気づいて、あ、タブフってこうやって読むんやみたいな、気づいて、なんか別にほんまに我流でずっとやってましたね。ああ、そうなんですか。でも何かハマったわけですよね。ギターが好きだ。いや、そりゃそうでしょ。結構俺弾けるみたいな。ああ、そうですね。でも最初はほんまになんかタブフの読み方に気づいた時にハマりましたね。うん、もうなんかなんとなく楽譜とかは買ったんですけど、うん、読み方がわからなくて、でコードっていうのは知ってたんで、うん、コードなんか上、楽譜の上に書いてある C とか A とかそういうの見ながら、うん、じゃーんじゃーんって弾いてたんですけど、これなんか違うな。あれなんかタブフ、何タブフって、うんうん、あ、これ、え、ここ指の置く場所と連動してるぞ、じゃーん、あ、この音鳴るんやみたいな。はあ、そういうところから興味を持ったと。本当になんか、なんやろ、すごい初歩的なところから、うん、なんか自分で見つけて感動して。おー、え、でもその小山さん世代はどうなの、そのギターをやるとモテるっていう、その神話はあったの。いやいや、モテないですよね。あ、モテない。やっぱモテない。ギターやってるやつなんてカッコあるやつしかやってなかったですから。なんでなんで。そうなの。そうですね。うそ、僕中学の時テニス部やったんですけど、おテニスのギターの、ギターのラケットってギターにちょっと似てるじゃないですか、うんうん、まあエアギターに使いますよ、よくね、はい、それ僕ジャンジャンってずっと練習中やってたんですけど、うん、同じことやってるやつがいて、うん、で、ギターやってんのみたいな、やってるって、めちゃめちゃダサいやつが。そうなんだ。じゃあギター弾いててあんまりその学生時代はいい思いはなかった。そうですね、別にこれと言ってモテることはなかったですね、学生時代、まあでもやっぱ弾いてることが楽しいから続けられた。そうですね。で、バンドはどういう形で結成になったの、ヤバ T は。ヤバ T は、もうそれ中学、高校と、うん、まあ、やっぱり本当に友達がずっといなくて。そうなんだ。ギターやってるけどバンドが組めなくて。あ、そう。ほんまに一人で家で弾いてるだけやったんですけど、おうおう、大学に入ると、うん、やっぱりサークルがあって、うん、そう、軽音サークルみたいなのがあって、うん、もう楽器やってる人がすごいいっぱいいて、うん、あ、これやったらちょっとバンド組めるかもしれんって言って、おうおう、で結局もあんま友達できなくって。でも後輩ができて、あ、後輩やったら言うこと聞いてくれるやろと思って、うん、2人誘ってバンド組んだんですけど、まんまと、うん、まんまとね。ああ、もう結構ギリギリだったんですね。結構ギリギリですね。あ、でそこでその小山さんにつながっていったと。そうですいうことになるわけですか。はい、へえ、どうですか、やっぱりこうバンドで
ていうところでなんか憧れていたバンドとか目指そうと思ったバンドみたいなのあったんですか、うん、やっぱホルモン。あでもホルモンもそうなんですけど、うん、やっぱ一番がやっぱ10フィートなんですよね。ああ10フィート、はい、おう10フィートが本当に最初初めて、うん、そのライブ生まれて初めてそういうロックバンドのライブに行ったのが、うん、その10フィートが主催の京都大作戦。京都大作戦僕も何度かお邪魔したことありますけどもフェスで、はい、でそこで1年目、うん、初年度開催の時にもう初めて見て、うん、高校1年生の時に見て、うん、そこで10フィートを初めて見て初めて聞いて、うん、その時ホルモンが出てたんで、はいはい、ホルモン目当てで行ったんだ行ったんですけども、うん、ホルモンもとにかく初めて見れて最高やったんですけど、うん、その後出てきた10フィートがなんかあもうすごすぎて、うん、なんかそこでなんかあ10フィートみたいなバンドやらなあかんって思ったんですよね。お全然できてないですけど 何がすごかったの10フィートってバンドがすごかったの。もうなんか客席との一体感とか、うんうんうんまあ、その京都大作戦が初年度台風で飛んで、はいまあ、1年お預け状態食らった状態でのライブやったっていうのもあって、うんうん、ほんまにお客さんのテンションもすごくてで10フィートのテンションもすごくて、うん、なんかすごい爆発してたんですよね会場が。おライブこんななんねやって思って、うんうん、で僕も曲もほぼ聴いたことないのにすごい飛び跳ねて楽しめてこれはすごいぞと。しかもメンバー3人しかいい品しねすごいぞってなったんですよね。おまあじゃあヤバテにとって憧れの存在っていうのは10フィートさん。そうですね。お、はい、これ事務所一緒だもん。事務所一緒なんですよ。おそれも本当に僕ほんまに10フィートの事務所かホルモンの事務所から声かからんかったら、うん、別にそういうデビューとかしんとこうって決めてて、うん、そうなのでほんまに偶然10フィートの事務所から声がかかって、うん、これはこんな奇跡ないなっていう。あ自分たちからもう叩いたわけじゃなくて言ってないです何にも言ってないです。向こうから来たんだ。向こうから偶然来て。はあそりゃ嬉しかったでしょ。そうですね、うん、そんなもうこんな奇跡的なデビューの仕方もないなとか思いながら。デビューさんそういうことなんですよ。うちの、ね、10代の娘が好きなんですけど。あヤバティさんなぜこういうティーンエイジャーに受けてると小山さん思う。小山さんです小山さん。いや何ですかねでも何ですかねなんか等身大というか、うん、今の自分のその時の感情とかをそのまま歌にしてるんで多分、まあ、同世代の人とかには響きやすいのかもしれないですね、別にティーンエイジャーに向けて受けようとしてるわけではない。そうですね向けようと思ったことは全然ないですね。もう自然に自然にその時楽しい自分の中で流行ってるものハマってるものが、うん、なんか曲になってるような感じはしますけどね。なるほどね。でも最初なんかヤバい T シャツ屋さんっていう名前を聞いた時に、うん、どんなバンドなんだろうで僕のイメージだと裏でジョーさんが好きなものを売ってる、うん、っていう風にイメージしたんだけど違いますよね。そういうバンドじゃないですよね。そうですね本当にヤバいじゃないですか、はい、もうめちゃめちゃ T シャツがヤバいの。いやいや裏で売ってるものがヤバいの。それとも店自体がもうヤバい。コンプラしっかりしてるバンドなんですか。コンプラしっかりしてますよ、はい、当たり前じゃないですかもうやめてくださいよ僕トイメに事務所の人がいるんですから。視線が怖いじゃないですか僕にの当たりがどっから来たのこのヤバい T シャツ。ヤバい T シャツ屋さんも本当にもう適当で先輩が言ってた言葉、うんうん、今度の土曜日ヤバい T シャツ屋さん行きますみたいな言っててなんやそれと思ってヤバい T シャツ屋さんってなんやねんって思ってバンド名にしよう。なんだすそれが分からない。先輩は何を言ってるなんかもう土曜日に T シャツ屋さんに行くっていうのをみんなに言いたかったんでしょうね。そういうことなんだ。ヤバい T シャツ屋さん行くんでみんなで行こうぜみたいな言っててただ単に T シャツ屋行こうってはい、ただ単にそれ何がヤバいんですかって聞いたら、うんうん、T シャツとかが100円で売ってるんだよ知らんわ本当だよね知らんわ知らんわとか言いながらそれがバンド名になっちゃったんだよ。バンド名になっちゃった気に入ってますヤバティという名前は。気に入ってますね。インパクトあるんでやっぱり。いやそうだよね。その先輩にはちゃんとこう
お礼とかしたんですか？何も言ってないですね。合ってないですね、一切。消息がわからない。ああ、そうですか。じゃあここラジオに向かって先輩のお礼言っておきましょう。先輩ありがとうございました。ありがとうございました。すいません、本当。使わせていただいております。使わせてもらってます。あなたの一言がみたいな。じゃあここでですね、小山さんの、初めて、はい、まあ、ロックでフライした曲というのを、うん、紹介していただこうと思うんですけど、はい、この流れだと、まあ、テンフィかホルモンかだと思うんですけど、はいはい、じゃあ、10フィートで、そう、京都大作戦の初年度の1曲目、うん、この曲でなんかもうすげえってなったんで、はい、その曲を、じゃあ10フィートでバイブスバイバイブス。